例えばそんなの 1.4 倍にするって普段から考えてない。普段から考えてへんねん。別に 1.4 倍にしようかなとか考えてない、うん、入試情報から勉強法まで受験生に役立つ情報を何でも話していきます。受験トーク、それでは始めていきましょう。学びズムの山城です。学びズムの矢田です。どうもこんにちは。こんにちは、今回の質問になります。はい、普段から受験トーク拝見させていただいています。ありがとうございます。質問なのですが、今までの動画で先生方が自分で勉強法を考えたとおっしゃっていましたが、それって普段から常にそういうことを考えていたから思いついたんですか、というかそもそも勉強法って何ですか、という質問です。これ俺めっちゃええ動画になると思う。ほう、めっちゃええと思う。ほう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 。この質問をしているということは、うん、そういうことやろうなっていう。ほう、なるほど、うん、だから、うん、山城先生がおっしゃってください。わかりました。自分で勉強法を考えたっていうふうにまあ言ってるんですけど、なんていうんかな、最近僕その塚口校舎によく行ってるじゃないですか。はいはいはい、兵庫のね、塚口校舎にちょっとよく最近行ってるんですけど、で、自習室とかまあ頻繁にまあ見に行くんですよ。なら、みたいな勉強のやり方をしてる子がまあほんまに多いんですよね。その例えば、例えばで言ったら、まあ、ほんまに単語とかも日本語書いてるみたいな。そう、まあ、基本的に今の時期は学びズム生英語から日本語に覚えてますからね、うんうん、英語から日本語に覚えるんですけども、日本語も裏紙とかに全部書いてるみたいなとか、はいはい、ほんまに数え切れへんぐらいあるわけですよ。その、日本史とかに関しても一問一答をもう例えば10ページ範囲があるとしたら、もう10ページとりあえずバサーってなんていうかな、進んでいって追ってきて何も覚えてないみたいな、なんていうかやってたりとか、もうお前嘘みたいな勉強いっぱい法をいっぱいしてる子がいてて、でそういう子たち、まあ、もちろんそこでアドバイスするわけですけど、で僕アドバイスして、まあ、改善していくんですけど、じゃあ僕どうやったかって言ったら、僕がその受験生の時どうやったかって言ったら、そんなことを言われた覚えはまあないんですよ。その先生とかにこうした方がいい、これみたいな言われたことなくて、じゃあ僕どうやって、俺どうやったかなっていうふうに思った時に、まあ、今でもそうですけど、基本、むちゃくちゃアンテナを張ってるというか、うん、人の真似するのが、まあ、得意ってあれですけど、真似しようという意識が常にあるんですよね、うん、そのいい意味でですよ、うんうん、だから、あいつあんなやり方やってるやん、むっちゃ良さそうやんみたいなを思ったら、それを自分で実践してみる、まあ、それが自分に合ってなかったらまたそれ変えたらいいだけですし、まあ、そんな感じで常にいいやり方、自分に合ってるやり方、最短距離で成果が出るやり方っていうのを常に探している。だから自分で思いついたこととか、思いつくとか思いつかないとかじゃなくて、人がやってるいいことを盗み取って、それを自分で実践してみるっていうっていう風にやってたなというふうに思うので、その意識はやっぱり必要かなというふうに思いますね。その実際受験生とかをの様子を見てると、うん、じゃないと、みたいな言い方絶対ないですから、絶対それ今動画見てる子たちも僕らが見たらうっそーみたいな言い方絶対してると思うので、まあ、それはほんまに自分より今成績が取れてる子とか学校にとか、いろいろまあいてると思うから、その子たちがどんなやり方で勉強してるのかとか、っていうのは意識してちょっとアンテナを張るだけで大きく変わると思うので、それはまあ必要かなというふうには思いますね、僕は、うん、いやほんまそうほんまそうよ、うんうん、江戸先生は。俺はね、うん、そのいやこれそもそも何だっけ、今まで動画で先生が自分で勉強法を考えたとおっしゃってた、言ったっけそんな考えた、うん、まあ、あれとかさ、うん、矢田先生のストップウォッチとかそういうのこと言ってるんかな。あーなるほどな、うんうんうん、まあ、全部一から考えたわけではなくて、うん、その俺の中で核となってるんが、その和田秀樹先生の受験は要領っていう本が、うん、俺が一番最初に読んだ勉強法の本やねんけど、うん、はいはいはい、もう革命やった。その勉強法という概念がなかったから、うん、頭の中に、うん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 、こっちの方が効率いいやんとか、うんうん、こうした方が良さそうやんみたいなのはもちろん考えながら勉強してたよ、うん、
でもあの勉強法という概念があるということは知らんかったから、うん、もう衝撃やったよな、うんうんうん、衝撃やったそれは、うんうん、だから、まあ、そこがベースに俺の中ではね、うん、あのなってるんですけど、ただ俺あの、そうやな、それって普段から常にそういうことを考えていたから思いついたんですか、というかそもそも勉強法って何ですか、うん、なんだけど、うん、俺はそもそも勉強法って何ですかの問いに対しては、これは生き方ですっていうふうに俺言いたいんや。ほう、哲学の会です。哲学哲学の会です会ですね、これは。いやだってさ、その何も考えてないわけやん、その単語を覚えながら日本書いておこうって、うん、その何も考えてないわけやん、うんうん、だからそういう選択を取るわけやん。じゃあっていうことは、勉強法はじゃあ書かんと見た方がいいよっていうふうに俺らとしては伝えるけど、うん、でもそう、日本語を書いてるという その事実に関しては、その子のもう生き方やん、それ、うん、だから考えんと今まで過ごしてきた結果その選択をしてるということやん、うん、だから普通に俺その学校に行くときね、俺家から15分自転車乗って電車乗ってで、20分電車乗って、うん、で歩いて15分で学校着くん、うんね、だから計50分かかんねん家出てから。ほう、でこれ2往復するわけ、2往復で1往復で2回するわけやから100分なわけや、うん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 、だからそれ何ももったいないと思わん子もおれば、うん、むちゃくちゃもったいないやんと思う子もおるわけや、うん、それ生き方やんそれ、うん、言うと、むちゃくちゃもったいないやんって思うんやったら、うん、俺まずどうしたかって言ったら、俺その時当時俺現役生の時システムエーターを使ってましたから、うんうん、単語をなかなか覚えるの人より早くなくてね、うん、めちゃくちゃ苦労したわけですよ、うん、でも覚えなあかんと思ってたから、必要やと思ってたから、うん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 、でその時間を取りたい。でもこれさ、塾でさ、この前アンケート取ったら、単語を覚えてるのに1日どれぐらいですかって聞いたら、一番多いのが30分から1時間っていう枠出たけど、俺要30分から1時間で、まあ、週最低でも200個とか出てるから、うんうん、そんなんではもう決してできへん俺は。だからすげえ、みんな結構多くが30分から1時間とかだから、うん、すごいなと思うんだけど、俺はそれではできるんだったから結構真面目に見つつ、でも覚えられへんからどうしようってなった時に、システムエーター語の CD を買ったわけよ、うん、で CD 買って、うん、CD をずっと聞きながら、うん、聞きながら投稿してたよね、うんうん、で言うたらずっと同じ友達と学校通学してたんやけど、もう受験生になって、いやこの移動時間さえちょっとごめん勉強したいから、うん、ちょっと俺一人で行かせて投稿させてくれと、うん、で、その行きの時間もシスタンの CD 聴いて、で、電車でも歩いて学校行ってる時もシスタンの CD 聴いて、で帰りもそうして、うんうん、で100分それで勉強できるわけやんか、うんうん、もうほんまに100分できるわけやん、うんうん、でさ、まだもったいないなと思って、シスタンの CD 聴いてるだけやったら、うん、いや当時さ、その iPod とかもない時代、はい、iPhone もない時代やから、うん、MP3 プレイヤーがギリ出たみたいなぐらいの時代やったわけよ、うん、で言うたらその再生が、うん、もうずっと1から、覚えたい1600700ぐらいまでずっと続いてるみたいな感じやったんかな、うんうん、でもそれもったいないな、どうしたら時短になるかなと思って、じゃあこれ全部倍速にしようと思って、小ごとにつなげて倍速にしようと思って、だから1から600単位で多分つながってんだけど、1からなんか一個一個切れんねんけど、もうそんな時間持ってないから1から600まで全部くっつけて、でそれを 1.4 倍やったと思う、多分 1.5 やったらギリ聞かれへんねん、 1.4 やったらギリ聞き取れんねんか、で 1.4 に全部し直して、それやったら例えば本来100分でやったものが結局 1.5 やったら、まあ、63分ぐらいになるわけやん、うん、で言ったら1日に37分浮くわけやん、うんうん、1.5 倍にするだけで、うん、じゃあその編集の作業を例えばもし仮に1時間かかったとしても、2日 1.4 倍のやつで、ごめん、さっき 1.5 倍の計算してもったけど、うん、まあだいたい30分ぐらいの時短になるわけやん、うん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 、じゃあそれ2日回せばもうその時間返ってくるわけやん、返ってきますね、うん、っていうのは常に考えてんで俺は、うんうんうん、それは今でもそうやし、うんうん、高校生の時からそうや、うん、1回正拳突きの練習するんやったら、その何も考えんと5回やってるやつより1回ちゃんと集中してやって、
それがあの人より たくさんの効果を得たいと思ってたから。だって、うん、時間はみんな同じ分だけ与えられてるから、うん、でもその使い方には自由度が高くて、その選択がみんなどういう風にするんかっていうので、あの受験の結果が決まるし人生の結果も決まるから、うん、だから勉強法って言ったら、うーん、じゃあそう受験でしか使われへんっていう風に思うかもしれんけど、うん、いやそもそも生き方やでっていう、うんうんうん、言うたら別にその勉強法でどの参考書をこういうルートで使っていつまでにやりましょうっていうのが、まあ、うちのコンサルの仕組みやけど、別にそんなんせんでも、いや英語の勉強やねんから、その英語の文法とかそんなんじゃなくて、そもそも読まれへんかったら意味ないやん。だから英語の文章ようわからんけど一生調べながら英語の文章一生懸命読みましたみたいな風にして成績伸びる子もおるわけよ、うんうん、おるやん、うん。それが正しいか正しくないかはその自分で決めることやん、うんうん、なんていうの、その俺らがこの単語帳やっていつまでにこれだけやって、だからなんかこれが正しいんだよみたいな風に見えてるかもしれんけど、うん、別にそれ決めるんはやってる本人たちだから、うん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 、で上に行けば行くほどそんなん気にしてないねんって、うんな、うん、上に行けば行くほどなんかあの英語で音読してたらなんかめっちゃできるようになりましたみたいな、うんうんうん、こう多いね。でもそれってなんかそういう風に生きてたからやろ。だって実践で使えない意味ないやんっていう風にずっとちっちゃい頃から多分勉強してきたから、うん、その子あの半大で英語以外にも三角語を喋れて五角語を喋れるっていう。でも分からへんって、どうやって英語できるようになるかっていうのは伝えられへん、うんうん、こういうやり方でやったけど、うん、それはみんなができるとは思われへんから、うんうん、伝えられへん、うん、そういうもんや、うん、っていう話だよね、うん、でもそれはその人なりの勉強やし、うん、勉強法やし、うん、でだから俺は生き方やと思う、うんうん、だからこれこの勉強が正しいとかっていうのは、うん、参考にしてくれたらいいけど、うん、それは合ってるやつが正しいんであって、合ってないやつが正しくない、合ってないやつは正しくないから、自分で決めたらいいんじゃないかなと、うん、自分で決めたらいいというか自分で決めなのかと、うんうん、もう考えたらそれって普段からそうやってそういうこと考えたから思いついたんですか。例えばそんなの 1.4 倍にするって普段から考えてない、普段から考えてへんねん別に 1.4 倍にしようかなとかは考えてない、うん、でもより合理的により無駄な時間をなくそうという生き方が多分その選択を取ったわけ、うん、間違いない、ほんまにそう、うん、だそれは俺らが言ってることが全部じゃないし、いやでもそれやん、そのいろんな勉強法を調べて全部実践するじゃなくて、うん、今の自分でいやこうした方がいいんじゃないか、こうした方が合理的じゃないかっていうのを考えて、うん、そうやって選択する、うん、っていうことができればこの YouTube チャンネルの動画を見なくていいんじゃないかな、うん、いやほんまそう、うんよね、うん、っていうふうに思ったりするわけですよね、うんうん、だからそういうふうに俺は生きていってほしいなと、うん、思う、真面目な哲学の会でした、はいそれではこの動画はこれで終わりましょう。ありがとうございました。